ボレスワフ4世ケンジェジャビは、ポーランド大公。ボレスワフ3世と二度目の王妃、サロメフォンベルクシェルリンゲンの子として生まれた。ブワディスワフ2世のイボテイ、ミエシュコ3世、ヘンリク、カジミエシュ2世の同母に、マッキゲ公と称される。1138年に、父が死ぬと、シロンスク公でイボアニのブワディスワフ2世が、ポーランド大公となった。若いボレスワフ4世は、 マゾフシェとクヤビを継承し、マゾフシェ公となった。1146年に、ブワディスワフ2世を追放すると、クラック不良とシロンスクを継承し、ボレスワフ4世自身が、ポーランド大公となった。しかし、1163年に、ローマ皇帝フリードリヒ1世が外交で圧力をかけたため、老いのボレスワフ1世、ミエシュコ1世兄弟に、シロンスクを返還した。 死後は息子、レシェックが、マゾフシェ公を継承したのみで、クラックフとグニエズノを継承したのは、同母帝のミエシコ三世であった。1137年、プスコフ公ブセボロドの娘ビエルチョスワバのボグロズカと結婚。ありがとうございます。